まだまだ。ノリさんの、アルバム、俺も参加しているアルバム1位のお祝いを下やりましたね、はい、下やりました、すげえ、うん、じゃあ、乾杯乾杯、はいね、乾杯です、はい、山木さんどこですか、おはようございます、おはようございます、はい、どうぞ、はい、行きます、どこ行くんですか、どこ行くの、僕これからこの成城のうなぎの名店ミンです、ミン、ここからファイン、違う、あ、ミンね、ミン行きます、ミン、ちょっと声がでかいです、ごめんなさい、ここ僕は美容院です、どこ、ここは、あ、ここが矢吹、ドンバー会の矢吹さんの、はい、挨拶でいいですか、挨拶、いないいない、うるさいね、知り合いがいないですね、実際に浜名湖なんですね、本当にどこかなと思ったんですよ、あそこかと思ってついてましたね、何回も来てますね、霞ヶ関かと思った、みんな、インバウンド駆けつけトイレですかね、少したかった、渋滞に巻き込まれましたよ、ね、うん、そうだね、あの人たちはね、佐藤さんじゃちょっと間が持たれた、どちらさんですか、まずどうも、クマムシのあったかくない方、佐藤です、ハートはあったかいぜ、お願いします、早く帰ってきてくれないかなあ、来た、こんにちは、やったー、こんばんは、こんばんは、今日は堀井さんがちょっと貸し切って、今日はね4人で食事っていうことで貸し切りによろしくお願いします、佐藤は知ってます、クマムシあったかいんだから知らないです、知らないです、はい、福ちゃん、あんたさ、そして怖いっすね、クマムシ、ああ、ありがとうございます、あったかいんだから、歌ってないよね、歌ってない、わかりました、わかります、本当ですか、わかります、本当に分かってると思うな、なんか怪しいな、こちらは堀内さんつって、はい、はい、なんていうバンドだっけ、なんていうバンド、バンドは、ゴーバンスいや全然いや3人組ですよね、堀内さんのあの YouTube でおなじみの人がどっか行っちゃいましたね、トイレです、トイレ、ちょっとまあ埋めてくんないと、木梨さんみたいにうまいこと仕上げてよもう全然、あ、あれですか、これプライベートの僕らを撮るみたいなコンセプトかなと思って、プライベートで埋めなかったんですけど、そんなおとなしいの、埋めるよって、いや、そんなことないです、木梨さんとか遠藤とかもっとうまかったじゃない、なるほど、どうもどうもみたいな、白子ポン酢1100円ですカニサラダは900円、食べたいな、YouTube でおなじみの、おはようございます、この人があの堀内さんの YouTube を全部作ってね、喋ってますね、ラーメン熊五郎さんでしたっけ、ラーメン熊五郎さん、熊五郎と熊虫、熊つながりです、熊つながり、熊つながり、熊虫の、もう一人の熊虫は今日はいないですか、今日は、はい、多分ウーバーとか配達したりとかいろいろやってると思う、大丈夫ですかこれ、あ、大丈夫ですか、そう、はい、ああじゃああとちょっとお楽しみでね、楽しみまで待ちましょう、はい、何キロ、100キロです、100キロ超えてますね、いや超えてるじゃん、何キロって、108です、108、ありがとう、ボギーペースですね、はい、ありがとうございます、じゃあ話したな、16、いやそれもう一回使ってるでしょ、それ もう一回ですか、いやもう一回、じゃあ千葉で僕の運転手兼、うん、マネージャー兼 SP、 SP だから柔道やってるの、3位なんです、県で、千葉県で3位だったんでしょ、学生の頃、中学、な、中学、中学です、すごいですね、何人中、8人中ですいや俺もこれ3回ぐらい聞いてじゃあちょっと君の自慢も聞こうよ、いや俺の自慢っすか、うん、なんかあるじゃん、水泳で何位だったとか、ああ、なるほどなるほど、なんかあるじゃん、学生時代の、はい、学生時代の自慢ですね、はい、と
もう本当にダメだね。え、貯金箱コンクールで1位取ったことあります。小学校4年生の時。どういうことですか。貯金箱コンクール、郵便局がやる貯金箱コンクールで、ね、優勝。貯金箱、富山県の小学生たちが貯金箱を作るんです。ダンボール。ダンボールです。ダンボールでお金入れたらカブトムシの角がこう上に上がれて仕掛けにしたら1位取りました。ダンボールで、ダンボールで厚紙でか。厚紙でです。富山で1位。作ってよ。富山で1位。これ作ってみて。覚えてる。覚えてます。じゃあこの後作ったやつをここに送ってもらえばね。はい、じゃあいい。もう今ちょっとそれはこれまずいな。ちょっと待って、ノーカットで練習で差し込めばいいよ。ノーカットで今もう6分も回っちゃってる。7分回っちゃってる。うなぎをもうほらね、うなぎを映んなくなっちゃうじゃん。だから差し込んで後で今度作って矢吹さんそうだね、はい、差し込んでもらえない。そうだね。じゃあちょっと頑張って、うん、思い出してね。本当にこれ作んなきゃいけないんですか。で、堀内さんの、堀内さんの自慢は、なんか、何位だったとか、県大会で。持久走。小学校の持久走で。4年生の時。16位。すごい。5年生の時。うん。いやいや、それ適当に、はい、適当に言ってもどうせ分かんないですよ。本当ですよ。ああ、5位。で4年生の時、16位。5年生の時、5位。うん、そして6年生で、3位。持久力あるんだ。じゃあマラソンが得意なの。すごいですか。マラソン得意。それ何県で。小学校です。小学校の学年で。学年で、小学校の学年で。3クラスだったので。あ、3クラスで3位。矢口さんの自慢は。僕はですね、一つもないね。ない。何位がないとか。ないです。散々人に聞いたりとかあるでしょ。いやいや本当ずるいな。ないはない。ないとかじゃなくて。いやないね。何やりを習ってた。ただ美術の、はい、ね、絵かなんか美術ずっと3だった、はい、俺3なんだなと思ってた、はい、そしたら僕のおじいさんが、はい、小学校の美術の先生の、友達だったの。いやいや学長かなんかだった、はい、教え子だった。はいはいはい。それから4に変わったっていう小学校の時に。それで何かのやつをどっかに選ばれたりするじゃん、はい、選ばれるようになるその後それが美術の点が上がったっていう、はい、それうちのおじいさんが美術学校の美術大学の教授じゃない、学校長だったね。すごい。うん。お父さん方、お母さん方。もちろん父の方ですね。もちろん、うん、俺もそっから4になりました。俺は中2かな。あれは中2の頃の夏休み、絵本を作るっていう夏休み、はい、蜂の子分っていう蜂の子分っていうオリジナルの蜂がミツバチにいじめられて、うん、竹内みたいに体鍛えてミツバチに勝つっていうのを書いた、はい、絵本なんだけど、俺はそこ特別に貼り絵、おお、もう色紙を使って貼って、はい、もう色紙を塗って、本当に話もオリジナルだし、みんな桃太郎とかやってて、オリジナルです。オリジナルで貼り絵で小学校の時、小中2です。あ、中2ね。すっげえ自信あったの持ってったら、はい、50点中、30点でした。ダメだった。それだから美術って適当って言っちゃうんだけどね。だから判断が難しいですね。だから おじいちゃんが教え子じゃなかったってことでしょ、その人はね。もうこれ10分回っちゃってるよ、これ。全部カット編集してください、ね。どう、めちゃくちゃうまそうっす。最高。今までジョーなんて食ったことある。ジョーは食ったことあります。彼女金持ち。ああ、彼女金持ち。はい。はい、うわ、もう箸入れただけでめっちゃ柔らかい。いやいや、そんな。富山弁が出たら箸っつうな。箸じゃない。箸じゃない。いや、ちょっとまっすぐに姿勢が悪いんだよね。ちょっともう。ずっと映っちゃってますけどね。
使われる可能性あります。さあ108キロ、はい、ボギーペースのくまちゃんが足をボギーペースじゃない、ダボペースじゃない、あ、そうだ、ダボペースだ。さすが、あ、箸を入れました。え、食べたらほらマスクをこうちょっと入れたら、そういや、そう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 。やりましたね。とろけますね。え？とろけるな。とろけた。とろけました。めちゃくちゃ美味しい。美味しいの上のおいでぃ。食べました。食べましたよ、めちゃくちゃ美味しかったっすわ。最高でした。どうですか、美味しかったっすか、ダブルボギーさん。もううまかったっすね。まあまあ、空っぽですね。ヘロでした、ね、え、ヘロでした、ね、下手でした、ペロでした、あ、ペロでした。もう堀内さんはもう自分のトックティック、TikTok、 あ、TikTok、 TikTok と自分の YouTube をずっと見てますね。自分大好きだから。ものすごい自分。自分が一番大好きだけど。ね、違う、今違う。だいたい何見てるのかなと思うと自分の見て大笑いしてる。すごいよね。佐藤さんまだ長いな。あ、木梨さんだったらもうちょっとうまくやってくれるよ。はい、そうですね、間を埋めるってことです。うん、他にもお疲れ様でした。いやいや、ま、ありがとうございました。すごい、今日一日お疲れ様です。いやいや、本当に何んですか。どうも。ヒラメが今日は1800円で。さっきからメニューを呼ぶしかやってないですけど。もうどうしようもないね。これレポーターの仕事やっぱ来ないよね。来ないですね。うん、やっぱりだめだ。ありがとうございました。いやいや、全然。トコブシ煮が1800円です。ヒラメと一緒なんだ。ちょっと降りそうだな。ごちそうさまです。嬉しい嬉しい、ありがとうございました。どうもありがとうございました。ありがとうございます。